もう限界だ。韓国撤退後イオンに置きたい常事態とは、日本の倍の密度でコンビニが乱立する韓国では、ライバル競争が激しく、2018年の最低賃金の引き上げや、新コロ後に深夜営業は制限され売り上げは激減した。そんな中、イオングループが展開するコンビニ、ミニストップは、儲からないから損切りしよう。トロッテに事業売却をし韓国撤退を決定。ところが、当時のミニストップは、赤字での経営破綻を防ぐため、最低給与保障を韓国で唯一導入していたコンビニ、人件費をガチボコ削るロッテに切り替わり、失業者が爆増したとか、その一方で、赤字事業を損切りできたおかげで、ミニストップの業績は4年ぶりに黒字に回復。これでイオンの業績も右肩上がりだ。そう思ったが、2025年度の最終決算で、156億円の大赤字でマイナスイオンをバンバン放出。その原因は、過剰な中国投資。2025年11月に中国に13店舗目となる超巨大なイオンモールが開店。延べ床面積は東京ドーム5個分に匹敵し、イオンはこの出店で中国に300億円を出資。これがイオンの利益を圧迫し、採算の合わない日本の店舗を切りまくっているとか。